バカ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 。湖水溪鸟，路加马，山跑路，远走马，风景马良，路是马，马嘎巴嘎，なんですか？湖水溪鸟，湖水溪鸟，路加马，路加马，山跑路，山跑路，远走马，远走马，风景马良，风景马良，路是马，路是马，马嘎巴嘎。バカバカ。何何ですか？何ですか？湖水溪鸟，路加马，山跑路，远走马，风景马良。路是马，バカバカ。何ですか？バカバカ。何ですか？